うん。全然準備できない。昨日の夜食材だけ買う。そうそうそう。もやし硬いかもしれない。ガツガツやりたいですよね。やりたいですね。バッチも思うところはある、と思うんですよね。ちょっとなんか青弱いな。こっちからなのかな。うん。こっちがいいですよ。11時9分です。もう寝ます。猫の糞が入ってないけど。あ、そういえば